ばんは、ロビーラウンジへようこそ。ロビーです。さて、今回泊まる宿はこちら、ファーストキャビン秋葉原です。というかワークスペースと言ってもいいんじゃないでしょうかね、うん、席数もあって、でもちろん Wi-Fi とかも完備、電源もあって、うん、いいですね。でいつでもここは使えるので、まあ、夜遅くになっても仕事ができたり、逆に朝早くもね、ここに来て仕事ができたり、仕事ばっかりですね、はい、いいんじゃないでしょうか。朝はね、有料で、朝食がここで食べられるそうで、300円でおにぎり2個とお味噌汁とあとおしんこでしたかね、うん、そういうものもあるみたいですね、はい。ということで朝になりました。おはようございます。朝のチェックアウト時間はね10時でございます。
もうすぐですね。はい。で、チェックインはね、5時なんですよね、ファーストキャビン、どこの店舗も。意外とね、遅めですね、5時は。うん。5時で、チェックアウト10時だから、滞在時間ね、そんなに長くは入れないんですけども、まあ、チェックイン前とか、チェックアウト後とかも、ラウンジとかは多分使わせてくれると思いますので、そういう風にラウンジを使ってることもできますけどね。ということで今回の宿いかがだったでしょうか。結局10時にチェックアウトした後16時までここで作業してました。っていうのもキャビンにこいつをねなくしてしまって、このカメラのレンズキャップなんですけども、もうほんとどこ行ったかなって全然見当つかなくて、まあ絶対落ちてるんだろうなと思って、こうもうチェックアウトしちゃったから探すわけにもいかず、こう聞いてみたんですよ、フロントの方にね。まあ案の定はまだ届いてないということで、でも絶対にどっかになんかこうどさくさにね落としたなっていう感覚はあったから、こうね粘ってたんですよ。客室清掃の方がね見つけてくれないか。ありがとうございます、発見してくれました。まあそれを待ってて、もう結局15時ぐらいにこう届けてきてくれました。うん、まあ忘れ物とかね、そういう風に何かなくしちゃうこと多いんでね、ホテルでは本当気をつけてください、皆さんも反省ロビーも。ということで最後までご視聴いただきありがとうございました。もしこの動画が参考になりましたら、グッドボタン、それからぜひチャンネル登録して他の動画もチェックしてみてください。それではまた。